山田明の大阪市をウォッチしよう。この番組は市民の目から大阪市の行政議会について考えてみようというものです。お話しいただくのは大阪市民で淀川区にお住まいの名古屋市立大学名誉教授の山田明さんです。山田さん、よろしくお願いいたします。お願いします。山田先生、ずっとこの月刊マスコミ表という雑誌に寄稿されているんですけれども、夢島で予定されている2025年大阪・関西万博や IR カジノに関する論評を今回寄稿されたということで、この万博については現在パビリオン建設の遅れや土壌問題、また建設費が 1.9 倍となるなど様々な問題が浮上し、マスコミでも大きく報道されています。この論評では万博や IR カジノの予定地である夢島の土壌、また関連する開発工事そのものについて書かれていますが、どのような点に問題があるとお考えでしょう。はい、今月刊マスコミ表というのは日本ジャーナリスト会議というところが毎月発行しているジャーナリストというそういう新聞といいますか、そういうところに今から17年前から毎月、最近は3ヶ月1回ずつ寄稿しております。で、普通は大体日本の西部の問題とか全国的な話を大体書くんですけども、はい、この1年ぐらいはですね、なるべく全国に大阪のことを知ってもらいたいということで、3分の1ぐらいのスペースを使ってですね、大阪のことを書いてきました。特に維新政治を批判するということでいろいろ書いてきました。で、今回はですね、もうほぼ全面的に大阪、特に夢島の問題、夢島開発の問題を取り上げ合って、全国の特にジャーナリストの皆さんに知ってもらいたいという思いを込めて寄稿しました。はい、で、今ですね、今年の9月はですね、特に記録的な高温、現在もまだ暑いんですけども、地球沸騰の時代なんていうふうに言われてですね、まさに温暖化対策がもう本当に待ったなしの状況であると。 それにもかかわらずですね、日本では特に欧米諸国とは違ってですね、もう旧態依然、未だに成長型 の大規模な開発が実施されたり計画されたりしてます。本当になんかもう恥ずかしい限りでもあります。沖縄の辺野古の新基地建設、これもいつできるか、もう可能かどうかも分からないのが、そうですね、にもかかわらず、埋め立てがやられてる、リニア中央新幹線もそうですよね、南アルプスを、大きなトンネルを作って通すなんていう、無謀な開発。あと最近でも非常に話題になっている東京の明治神宮のですね、外苑の再開発、まさに木を切る改革の典型的なものでもありますけども、ああいう開発がもう本当にやられている。そういう中で大阪では夢島の開発がやっぱり一番焦点になっていると思います。はい、ちょっともう一回。そうですね、リニアにせよ、例えば明治神宮外苑にせよ、いずれも環境破壊であったりとか環境影響が非常に大きいにもかかわらず進められてるっていう、そういうふうな開発事業ですよね、いずれもが。そうですね、そういうもう環境のもう影響だけじゃなくて、特に財政負担がもうべらぼうに大きな開発が、この今の地球環境が危機の状況にありもかかわらず、やられつつあるということ自体が非常におかしなことで、そういう点で大阪の夢島の開発もですね、ああいう軟弱地盤の夢島にですね、万博を開催する、なんで開催するかというと、もう IR カジノを誘致する、お膳立てとして
まあ、その基盤整備のためにまあ万博を誘致するなんという開催するなんていうことになって、今非常にその矛盾が吹き荒れております。はい、もうこういうアクセスも日本しかない人工島ですから、非常にこれから建設がですね、まあ、始まっても本当に間に合うかどうかという、まあ、こういう海外パビリオンだけじゃなくてですね、そのいろんなところにしわ寄せが来てる。その8月末には岸田首相がですね、万博の準備は極めて厳しい状況だというふうに指摘して、まあ、これから国主導、政府主導でですね、まあ、準備をすると言ってましたけども、本当にこれが間に合うかどうかということが、まあ、マスコミからもいろいろ声が出て上がっております。問題はまあそういう開催準備のですね、遅れだけじゃなくて、お金の問題もありますよね。はい、もうすでにこの建設費だけで 1.9 倍、うん、もう2000億円以上のお金が、まあ、予算としてまあ上げられてるわけなんですけど、まあ、それだけじゃなくってインフラ整備とかもすでに1100億円かけるというふうな形になってて、もうこの開発だけでも5000億円近いお金がまあ投入されるということになってて、それがまあこれで収まるのかどうか、うん、これ以上の上振れはしないのかっていうふうなところも今問題視されてますよね。そうですね。またその辺は後から詳しくまた次回以降、まあ、お話ししたいんですけども、そういう点で非常にまあとりわけ大阪市の負担が大きいというところで、はい、まあ、それとそれだけじゃなくて、まあ、国民負担がどんどん増えてるというところにも注目が集まって、もう万博をもうやめとけというような声がですね、はい、非常に吹き荒れているということも、まあ、ちゃんと抑えておく必要があると思います。はい、それと、まあ、さっきも言いましたようにIR カジノがですね、万博後にですね、まあ開業しようという動きもですね、この9月末以降急速に、まあ、具体化がされつつあるというところをですね、まあ、まさにカジノがですね、本当にもう目に見える形で現実味を帯びつつあるというところにも注目したいと思います。しかしですね、まあ、ここで注目したいのは夢島の場所、夢島という人工島にですね、万博の準備が遅れてにもかかわらずカジノの工事もこれからやろうとしているというですね、ちょっと普通考えられないんですね。うん、カジノ自体は、2030年の秋から冬の開業予定ということで進められてるんですけど、万博自体は2025年の開催なので、この5年間のブランクを、うん、例えばアクセスにしても、うん、地下鉄工事は2024年までに、うん、まあ、行うということで、うん、万博が終わったら誰も行かないと、工事関係者以外が別に使うというわけではないので、まあ、このあたりもどうするのかとか、そうですね、いろいろ問題がもう、山積みで、だから本当に万博やりたかったらカジノの建設をちょっともう待ってくれというふうに本来言うべきところがですね、もう両方一緒にやろうとするから非常にもうその問題がですね、もう本当にその先鋭化してしまう。読売新聞の10月7日の社説もですね、大阪カジノ整備万博準備への悪影響は必至だと、そういう読売新聞ですらですね、こういう指摘をしていてですね、いるんだけども、僕なんかこの問題を考えると、やっぱりその政府なり大阪府市のですね、まあ、万博に対する本気度がですね、まあ、問われているじゃないかと、本当にやる気あるのというね、そうですね、というふうに考えざるを得ないということを、また次回のまたに話をちょっとより具体的にちょっと話を進めていきたいと思っております。はい、どうもありがとうございました。ありがとうございました。